彼らは自分自身を見失っている。悲劇を可能性として受け入れてしまったからだ。炭鉱の中のカナリアはすでに窒息死したのだと彼らは分け知り顔でつぶやく。我々は滅んでいくのかもしれないと。それが彼らが自ら認めたところの理性の潔さなのだ。そんなものに我々の政治を任せてはおけない。我々は彼らのようにシニカルになるべきではない。誰人が喋ってたの？ここんとこ毎日だよ。天気が良かったのね。あんな演説ばかり聞かされてるとこっちの頭までおかしくなるよ。長く聞いてたの？いや、途中で切れた。
に見えている現実は一つの断面に過ぎないのだ。彼らが言う現実とはひどく単調でひどく退屈なものだ。そう判断しなければ彼らは行動できない。私が提示しよう。より多くの世界があなたたちのために用意されていることを。希望を捨てるな。我々はもっともっと栄えるべきだ。約束しよう。私はあなたたちを救済する。私はあなたたちを繁栄させる。あの手の独裁者はすぐに神がかるから、いい加減な話を大げさにして、挙句の果てはお決まりの私は神だ、刑事を与えようって、あんな話に付き合うなんて国民も気違いじめてるよ。よかったわね、マレヒトなんかについていかなくて。マレヒト、マレヒトに、マレヒトについていかない。マレヒトについていかない。あの国で何を学んだ。退屈な処世術か、人生の諦め方か。彼らは繁栄を放棄したのだ。自らを卑下し、生産をやめ、残りのものを食い潰して人類の歴史を終わらせようとしている。全ての現実は私たちの心次第などだ。全てのものが流れうごめき、形を変えて心に働きかける。文化の目を持て。我が国固有の文化だ。されば世界が私たちに道を開いていることが見えてくるだろう。この国では人生を謳歌できる者のみが生きているのだ。心の中のただ一つのものを信じ行動するのだ。他は切り捨てよ。憂えるな。行動せよ。見てくれ。軍事局です。軍事局構成課。軍事局は何をしている。いいから銃を。軍事局が何をしているんだ。イリア6型の整備です。プログラムを組み直してるんですよ。え、イリア6型の整備、プログラムを組み直してるんですよ。早い話がバージョンアップですね。なんでまた。毎年のことですよ。人事異動の季節だから。軍事局にも女性の長官が来ましてね。何も連絡は受けてないけど。もう終わりましたから、サインを。言語能力が数段アップしました。言葉遣いがおかしかったり、受け答えがちぐはぐだったりしたでしょ。そこら辺はかなり改善されましたよ。こっちの方の能力は何も変わらないけどね。今のままでも十分でしょ。今度の女性長官、あの人兵役環境の改善を公約の一番目に持ってきてる人だから。それにやり手だし、おたくらはきっといい目見られるよ。おかげでこっちはいろいろと仕事が増えるけどね。兵役については人権団体がいろいろとうるさいんだよ、徴兵でないにしても。
最初は立ち上がりに少し時間かかりますから。あちらさんは相変わらず演説三昧？ええ、そうですね。マレヒトさんも大変ですね。録音はまだ続けるんですか？変更の指示は出てないですからね。まあよろしくお願いしますよ。外の様子はどう？天気は良かったよ。マレヒトのことよ。マレヒトの放送は流れてたの？流れてたよ。なんて言ってたの？あちらは正しくてこっちは間違っている、いつものごとく、そんなようなこと。詳しく話して。この国は人類を滅亡させようとしているって、あっちでは人生を謳歌しているって。呆れるわね。ずっと聞いてたの？うん、まあ。あの国はヒステリックでおせんち、熱狂的になって現実を忘れかかっているのよ。現実から逃げ出して自分たちの信じやすい世界に閉じこもっているんだから、そのためには絶えず声高に叫んでいなければならないのよ。マレヒトの思想なんて完全に独りよがりよ。私が知っている哀れな男の話をしよう。男は世の中の仕組みとうまく折り合いをつけて生きてきたが、やがて不幸が訪れ、不治の病を患い、あとわずかの命と宣告されたのだ。男は神に祈った。奇跡を起こして病気を取り除いてほしいと。あらゆる宗教もあらゆる神に祈った。男にとってはどの宗教のどの神でもよかった。全壊したその後に男は奇跡を起こしてくれた宗教を信仰するつもりだった。そんな計算高いことで救われるだろうか。予定通り病気は進行し、男は世界を呪ったまま死んだ。いくつもの選択の道を持っているつもりだったのに、結局は与えられただけの人生だったのだ。何を言ってるのか分かる？
あれはもう宗教の世界だから、禅問答みたいな。マレヒトの間違いは簡単でしょ。宗教と政治を一緒くたにしてはいけないって。文明はそういう方向に進んできたのに、マレヒトは全く逆行しているのよ。そうだろうね。何が救済できるのかしら。くだらない夢。夢ぐらいいいんじゃない。政教分離はあなただって知ってるでしょ。人間は夢を見るもんなんだから、哀れな国民に夢を見させてやればいいよ。そんないい加減なこと信じさせていいの。夢なんてもともといい加減なもんなんだし、たまには。あなたもそんなバカみたいな夢信じたいの。いや、我々の文化は成熟したものでなければならぬ。時の政治体制や景気の変動などに左右されるような青臭い文化であってはならぬ。政治の、経済の、宗教の、科学の、あらゆる分野の基盤となりうるような強固な文化でなければならぬ。道は一つなのだ。すべてのものが道理にかない真理へと導かれている。政治と宗教と人間が再び一つにまとまる時である。一つを信ぜよ、他は切り捨てよ。与えられるな、自ら気づけ。イリア、録画が故障しました。どのような故障ですか？前のバージョンに戻してもらいたいんですが。具合の悪い箇所をおっしゃってください。成功が行えないのですか？いえ、新しいバージョンが合っていないようなので電気系統が止まってしまうんです。前のバージョンに戻してください。少々お待ちください。もうすぐ動き出します。気に入らなかったんですか？え？口数の多いのは嫌なんですか？いや、そういう人もいると思いますよ。別にプライベートなところに立ち入るつもりはないですけど、でも連絡してきたのはあなただけなんですよ。他の人たちはイリア録画の言葉数なんかそんなに気にしてませんから。セックスができればそれでいい。そのための機会ですから。イリア録画の喋りを気にしたのはこの国ではあなたと新任の女性長官だけですよ。受信はできるんですけど、テープがいかれて。報告は？ダメじゃないか、すぐに報告しなくちゃ。国の備品だぞ、私物じゃないんだからな。直そうとしたんですけど。
修理に出しておくから。義務を怠るな。支給品ご冥を希望する。ご冥を希望する。